M39CF 化発表。いきなりなんだ。マルシンのツイッターから M39-439 の CF 化が投稿されたんだ。嬉しかったから、手持ちの M39 を6年ぶりに引っ張り出してみたよ。あんま調子良くねえな。不発暴発はサイド発火の宿命。この個体がくたびれてるってこともあるけどね。今回の撮影含め700発くらい撃ってるよ。まあ、あんま快調に動くと CF 化のありがたみが薄れるからな。変わるのは発火性能だけなのか。いや、ブリーチ周りとかあとが心臓になるはずだから、少なくともエキストラクターはライブになって、リアルになると思うよ。個人的にはバレルももっとリアルな造形にしてほしいところだけど、まあ、マルシンのやる気次第だね。話は変わるが、また外で撃ってるな。うん、やっぱお外で撃つと気持ちいいんだよね。だけど、今後はやらないよ。なんで、20発中5発もカートがなくなったからね。損失率 25%。CF 化されたら、このカートはもう使わないから悲しくないもん。ところで、6年前の動画と比べて音も良くなってる気がするな。実は撮影機材を変えたんだ。以前はデジカメのムービー機能で撮ってたけど、ソニーのデジタルビデオカメラに変えてみたよ。10年前の型落ちだけど、さすがに動画専用だけあってうまく音が拾えてるね。ウプ主発火音がしょぼいってコメントで言われるの気にしてたからな。ようやく重い腰を上げたわけだ。うん、モデルガンの魅力が伝わらないのは不本意だからね。これが最適とは思わないけど、マシにはなったんじゃないかな。それでは、ご視聴ありがとうございました。